しうちで手伝ってもらうことになったら本番中のフォローや雑用が中心になると思うんだけど、ただちょっとお金があんまり。それはてんちゃんから大体聞いてますので。お疲れ。来た。衣装の面接やってるっていうか。どうも。あ、この人演出とか台本とか役者とかやってる座長の千葉です。梅宮さん、最近一番驚いたことって何ですか？友達の彼氏がブラジル人でサバ職人なんです。決まりだな。